後ろ足キックで、ね、いつもこれやってるんですけども、後ろ足キックで、蹴って体を前に運ばしていきます。この感じで蹴りっぱなすときに、足のかかとね、かかとが後ろにバーンってこうね、キックできるように、ね、やればしっかり蹴れるんで、ね、かかとをスポッターに見せつけるって感じですね。この綺麗なかかと、ね、みんなどうか知らんけど、綺麗なかかとを後ろと一緒に見せつけるっていうような感じで蹴ってあげる。ほんで頭を必ず前に進めてあげる。これを3回やってからスタートやってみます。4、1、2、3やってこんな感じ。はい。はい、体を前に、プールのこれを覗き込むというイメージ。はい、こう。はい、順番にやる。で、覗き込んでいきます。はい。そうよ。しっかり上げて。パーンと。プールのそこを覗き込む。はい。はい、OK。はい。OK、いけるね。OK。はい。要領ね。はい。はい。できちゃう。あと体を前に進めてあげる。はい。最後。で、できたら短くですよ。はい。はい。はい。短く強くね。そう。はい。はい。両足の首はこっちをします。この感じ。